やっほともみです。西沢渓谷から今降りてきて帰り道です。ちょっと雲行きが怪しくなってきましたが、大展望台着きましたのでヤッホーしたいと思います。では行きます。やー思ったより来ないな。もう一回行くね。やー前に山があるんだけど思ったより帰ってきませんでした。では。